今日は野菜の旨みたっぷりなポトフを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。はい、ということで今日は野菜の旨みたっぷりなポトフを作りたいと思います。はい、ということでですね、今日は野菜の旨みをしっかりと引き出した美味しいスープに仕上げていきたいと思います。要所要所ポイントもありますので、ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。はい、今日の材料はこちらです。玉ねぎ、人参、じゃがいも、キャベツ、ベーコン、ソーセージ、ブロッコリー、ニンニク、ローリエ、調理酒、オリーブオイル、めんつゆ、顆粒コンソメ、塩です。あとここにお水も加えます。そしてですね、今回味のポイントはこちら、めんつゆです。このめんつゆを最後に加えるんですけれども、めんつゆのかつおだしが加わることで味に深みが出て、すごく美味しいポトフに仕上がります。ということで早速作っていきたいと思います。はい、それではまずお野菜を切っていきます。まず人参ですね。人参ヘタを切ります。人参は乱切りしていきます。斜め45度にして切ります。切り口を上にして、でまた切ります。はい、でまたこれを繰り返していきます。はい、で人参今回は皮付きのまま使ってます。もし皮がね苦手な方は剥いていただいても結構です。はい、人参はこんな感じで切ります。次にじゃがいもです。でじゃがいもも皮ごとでも大丈夫ですし、皮剥いてもどっちでも大丈夫です。で今回私はね皮剥いていきたいと思います。でじゃがいもの種類もお好みのじゃがいもを使っていただいて大丈夫です。で今回私はこちら新じゃが使ってます。こんな感じで皮を剥いて、あと芽も取りましょう。でそしたら今回はねこの半分に切ります。結構じゃがいもゴロッとした感じでいきたいと思います。はい、ちょっとこっち大きいので、だいたい一口サイズぐらいに切ってください。はい、このぐらいですね。はい、でじゃがいもはですねお水につけておきましょう。こんな感じでアク抜きをしておきます。はい、続いて玉ねぎです。今回半分使います。まずこっちのてっぺんの頭を切ります。でお尻も切ります。で皮を剥きましょう。はい、こんな感じで皮を剥きます。半分に切ります。でこれまた半分ですね。はい、玉ねぎ今回ちょっとゴロッとした感じで炒めていきます。そしてキャベツです。キャベツは芯を取ります。はい、キャベツは適当にねちょっと大きめに切りましょう。でこういうちょっと硬い芯のところは切って、これは薄切りにします。そうすると美味しくなっちゃう。はい、OK です。キャベツはこんな感じでざく切りします。それではニンニクを切ります。半分に切っちゃって、でこのニンニクの芽を取ります。はい、はい、芽を取り除きます。この芽があるとね焦げやすかったりえぐみとかになるので、芽は取るようにしましょう。でこれをみじん切りします。このぐらいのみじん切りにしましょう。はい、続いてベーコンです。ベーコン厚切りを今日使います。だいたい1センチ幅にカットしてください。はい、ちょっとざっくりめで OK です。このぐらいの太さでちょっとね厚めにカットします。はい、それでは早速作っていきます。まずお鍋にオリーブオイルですね。そしたら火にかけます。まだねオリーブオイル冷たい状態の時にもベーコン入れちゃって OK です。で火加減中火にしてください。しっかりとベーコンをカリッと焼いて、ベーコンの旨味と油を出しましょう。で焼いてる時はねそんなにこうガーッとベーコン動かさなくて OK です。だんだん焼けてくるとベーコンの油がすごい跳ねてくるので、やけどしないようにだけ注意してください。はい、そしたら裏返します。ベーコンの油の部分がちょっとくびれてきたら OK です。あ、いい感じの焼き色がつきましたね。刻んだニンニクを入れます。はい、でさっと炒めます。でここでニンニクの香りを出します。でニンニクがね焦げやすいので、これはもう15秒ぐらいパッと炒めれば OK です。はい、そしたら一旦火を止めてください。でそうしましたらここにどんどんお野菜を入れていきます。はい、まずじゃがいもです。で玉ねぎ、そしてキャベツです。調理酒、そして顆粒コンソメ、
そして塩を加えます。はい、今水分は調理酒だけになってます。さっき塩を入れたと思うんですけど、塩には野菜から水分を引き出す力があります。でその野菜から出た水分でこれから蒸しにしていきます。素材の持つ水分を使って蒸しにすると、この野菜の旨味が十分に出て、お野菜本来の味を存分に楽しめるポトフに仕上がります。なので最初に水は入れずに、この野菜の水分だけで蒸しにしていきます。はい、ということでまずですね、少しこうやって混ぜながらベーコンの旨味をこう野菜に絡めつつ、野菜から水分を出して旨味を引き出していきたいと思います。これやるだけでね、ポトフの味が全然変わってくるんですよね。はい、野菜全体にベーコンの油が絡まったら弱火にして一旦蒸します。まず1分ぐらいこのまま蒸していきます。はい、1分経ちました。はい、こんな感じです。お野菜からも徐々に水分が出てきました。でこれでまたさっと混ぜてあげます。でまた蓋をします。はい、今2分経ちました。もうね、蒸気がいい匂いですよ。はい、で混ぜましょう。はい、でお野菜にもこうやって少しね、焼き色がついて美味しそうに仕上がります。はい、ここでね、やっとお水入れましょう。うわー、もう美味しそうですよこれ。でそしてお水入れたのと同時にこのソーセージもね入れていきます。はい、そしてあとローリエですね。ローリエ少しこう折って、こんな感じでね、そうするとよく香りが出ます。はい、そうしましたら最後このまま5分煮込みます。はい、それではですね、煮込んでいる間にまだ登場していなかったこちらブロッコリーですね。ブロッコリーを煮ていきます。お鍋に直接入れちゃうとこのブロッコリーのね、色が鮮やかにならないので、今回はね、別茹でしていきます。ブロッコリーの色をきれいにしたいときは別茹でで、そこまでね、気にならない場合は直接一緒にお鍋に入れちゃって OK です。はい、ということで、まず鍋にお湯を沸騰させます。はい、水が沸騰したので塩小さじ1杯ぐらい加えてください。ブロッコリーを茹でます。1分ほど茹でてください。氷水用意しておいてください。はい、1分経ちました。すぐこうやって氷水の中に入れます。こうやって氷水にすぐ浸すことで色鮮やかなブロッコリーに仕上がります。この方法はマストじゃないので、もし色鮮やかに綺麗に作りたいときはブロッコリーは別茹でするのがおすすめです。はい、5分経ちました。じゃあ蓋を開けます。おー、かなりいい感じに仕上がりました。美味しそうです。はい、でそうしましたら最後仕上げにめんつゆを入れます。はい、でめんつゆ入れると少しだけ温度が下がります。なので軽くこうやって混ぜてまた再沸騰させましょう。でこの時に味見をしてください。あ、最高ですね。めちゃくちゃ美味しいです。でもし塩っ気がちょっと欲しいなっていう時はここにさらに塩を加えて味を調整してください。はい、沸騰したら OK です。これで火を止めます。はい、こんな感じに仕上がってます。それではこちらお皿に盛りたいと思います。はい、これで具沢山のポトフの完成です。こんな感じに仕上がりました。すっごい美味しそうに仕上がってます。スープもいい感じに旨味がたっぷりと染み出てます。はい、ということで完成しました。じゃじゃん、こんな感じに仕上がってます。美味しそう。ということで早速いただきたいと思います。じゃあまずスープからいただきます。いただきます。うん、おいしい。すっごいもう野菜のうまみが。あ、じゃあお野菜、玉ねぎいただきます。いただきます。もうお野菜自体もすごく柔らかくなってておいしいんですけど、このスープ自体に野菜のうまみがかなり出てて、すっごいおいしいです。最後にのせたブロッコリー、うん、これブロッコリー後乗せしたんですけど、ちゃんとスープ吸ってるのでめちゃくちゃ美味しいです。一番味が染みてなさそうであるじゃがいもいただきます。もう最高に美味しいですね。
い、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回のポトフのポイントなんですけれども、まずオリーブオイルでベーコンを炒めて、ベーコンの油と旨味を出しました。その後に野菜を入れて、オリーブオイルで出したベーコンの油と旨味を野菜にたっぷりと絡めて、お野菜の水分で蒸し煮をしました。お水を加える前にこの野菜だけの水分で蒸し煮することで、野菜の旨味をものすごく引き出すことができます。なのでその野菜の旨味がこのスープにたくさん溶け込んで、すごく美味しいポトフに仕上がります。あと今回隠し味でめんつゆも加えました。このめんつゆを加えることでかつおだしも加わるので、スープにさらに旨味が加わるのと、あとね少し香ばしいような深みのある美味しいスープに仕上がります。めんつゆはね結構お家に常備されている確率が多いかなと思うので、ぜひめんつゆも入れてみてください。キノコとかね入れても美味しいので、お好みのお野菜を入れてポトフを楽しんでいただけたらなと思います。はい、ということで今日は野菜の旨味たっぷりなポトフを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、Insta、Facebook、TikTok、 こちらにもいろいろアップしているので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。はい、ということで本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。